そろそろあの男がやってくるはずです。現地下闘技場チャンピオン真島五郎。半年前このリングに突如現れた島野の強肩は今もなお負けるということを知りません。度肝を抜く入場パフォーマンス、圧倒的な強さ。彼を倒すことができるのは果たして桐生なのでしょうか。今リングインです。どうや桐生ちゃん、かっこいいやろ。たくあんただけは読めねえな。さあ今度は正々堂々勝負しようやないか。今